Thank you.
Thank you.
ありがとうございます。ありがとうございます。はい、今歌った曲は多分ライブでは初めてだったんじゃないかなと思うんですけれども、きっときっとねという曲になってます。ありがとうございます。ありがとうございます。この曲を今日のライブで実は歌いたいって言い出したのが Q さんなんですよ。まあ、大丈夫かな。この前の今年の武道館以降ライブがないかもしれないっていう話がありまして、その後本当にみんなそれぞれ不安になったりとか、まあ、それぞれも活動もしてたけど、この先どうなるのかなって思ってこう暮らしてて、その中でもがちゃんと一緒にできなくなってしまっていよいよどういう感じになるのかというか、もちろんね5人で頑張ると約束したので思っていたんですけど、もう正直この先本当に歌える機会があるのかなとか塞ぎ込んでた時があったんですけど、なんとなく午後電波を聞いてたらこの曲が流れてきて、すごい励まされて、この今回のステージが私たちにとってここがスタートになるステージになると思ったので、ライブができるって決まった時にこの曲を歌いたいねっていう話をしました。皆さんいかがでしたでしょうか。でも多分私たちが不安だった以上というか同じぐらいきっとみんなのことも不安にさせたと思います。でもこうやって信じて集まってくれて嬉しいです。本当に私たちが今こうやって元気に楽しく、皆様の前で歌っていけるのは本当にいつも温かく迎えてくださってるここにいる皆さんのおかげです。そしてね、こうやって一緒に演奏してくださってるでんでんバンドの皆さん、そして温かく私たちを見守ってくださってるスタッフさん、本当ここにいるみんなみんなの力で私たちは一生懸命頑張れてます。いつも本当にありがとうございます。ありがとうございます。嬉しいね。ボロボロだ。くしゃみないな。涙が本当に皆さんのね愛を受けた、愛を受けてこうやってね楽しくライブができて、もうねみんな泣いちゃってボロボロだけど結構気持ち高まってるじゃないですか。もうあげあげよ、あげあげよ。みんなの今どうですか。テンション高いですか。テンション最高潮ですか。まだまだいけるんじゃないかな。みんな本当に元気ですか。よっしゃ、このままガンガン盛り上げていきましょう。次の曲聴いてください。I'm not afraid to die.
Thank you.
ないサラリーマン、名前はもう、あなた、プロにしておく。唐突だが、世界はもう終わっちまってる。人生の大半は辛いことで、たまに訪れるわずかな幸せのために人は生きてるなんて言うけれど、あれは嘘だ。そのたまの幸せさえ訪れない俺は、まさに生きる屍だろう。そう、この国は俺みたいなゾンビであふれ返っている。ミラジョボビッチは現れない。世紀末だ。救いようがない。そんなことを考えていると、一人の少女に話しかけられた。彼女はアイドルをしているらしく、私のお店に来ないかと言ってきた。世紀末に何をの天気だと思ったが、まあたまにはこういう店も悪くないかと思い、俺は扉を開いた。いらっしゃいませ。ご来場ありがとうございます。初めてのお客様ですか？ありがとうございます。本日の出演はこの5名となっております。そろそろライブのお時間でございます。どうぞごゆっくりお楽しみください。Thank you.
不安。厳しい世界だからね。なめんなとか言っちゃってさ、うん、大丈夫。電波組インク新メンバーもいるし仲間だもん。タコは元気だな。あ、そろそろ始まる。
聴いてもらえるように全員で一生懸命ライブしたり、いろいろ仕事、仕事って言うかなって言うか、仕事、いろいろ仕事もしたい仕事もしたい仕事もしたいので、皆さんこれからもどうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。仕事仕事まあね、まあまあまあ本業がアイドルですから。はいはい、というわけで、はいはい、ちょっと言いたいんですけど、何か皆さん、新発売のペンライトはお待ちですか？どれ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 、みんな持ってる。ありがとうね。そうあ、そうどれどれ、もうさ、私言っちゃうけどさ、みんな考察が早くてさ早いよ、ほんと、準備してんだからさ。まあ、というわけで、はい、色が増えてますよね。増えてるっていうか似た色が2色というわけで、2人から担当カラーの発表お願いします。はい、私根本なぎは緑色です。おーおー、あれ早い早い、いいだろうね。さすが。Q さんは？私は加入当時からミントグリーンです。なるほど。そうだそうだ、どうぞ。大変申し訳ないですけど、今までの持ってる人はその分の楽しさや幸せをあげますので、ちょっと新しいのも買っていただければ。私のことはね、ミントグリーン入ってる。今までのはほとんど使えるから。日本使い、日本使い、日本使い、よろしくお願いします。そして、はい、私ペロリンは卵色を担当させていただきます。卵色すごいね。Thank you.
Thank you.
2018年4月の4日電波組ウィークニューシングルリリースします。それだけではありません。その2、2018年4月の14日から電波組ウィーク全国ツアーもあります
Yo, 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 yo